9分でわかる長島一向一揆。2、1571年5月12日、信長は5万の軍勢で伊勢長島に出陣。信長本隊は対馬、佐久間信盛隊は中筋口、柴田勝家隊は大田口から中洲に向かいました。一揆勢は角砦にこもり籠城します。攻めたい織田軍ですが、伊勢長島は川がいくつも入り組んでいる場所です。織田軍は思うように攻められず、周辺を放火しただけでした。織田軍は長島攻めを諦めて16日に撤退することを決めました。